ん動物スレ面白動画新着登場。第3位、お揃い猫さん。姉妹かな？これは仲良しですわ。お手手繋いでおる。ミルク飲むのに必死な顔だわ。飲み終わるまで待ってくださいまし。第2位、ノーリアクション。手品のやつだこれ。こっちみんなし。リアクションに困っておりますね。第1位、最高の目覚まし。微動だにしない。これならどうだ？全く起きる気がありませんですわ。おう。眠気より食い気の方が勝りましたな。本編も見てねー。